突然ですが皆さん、このような美しい筋肉、そして整った顔立ち、スタイル抜群のこの男性が還暦間近の現在59歳だと聞いて信じられますか？彼の名前はチュアンド・タン。1966年生まれのシンガポール人の写真家で、元モデルでもあります。彼は30代、いや20代に見えてもおかしくない外見を保ちながら、今も世界中の人々に注目されている人物です。皆さんこんにちは。みんなの若返りアカデミアのケイタです。今回の動画では現在59歳のチュアンド・タンがどのようにしてこの若々しさを維持しているのか、食事、運動、睡眠、スキンケア、ストレス管理の5つについて彼が実践している若さの秘訣を徹底解説していきます。今回の内容を最後まで見ていただければ、あなたも今日から取り入れられる若返りのヒントを得られるはずです。それでは早速、チュアンド・タンの若さの秘訣へようこそ。チュアンド・タンについて。チュアンド・タンはシンガポール生まれのファッションフォトグラファーであり、元モデル、俳優、作家、実業家などの多彩な経歴を持つ人物です。16歳でモデルデビューし、一時期は歌手活動も行っていました。しかし現在はフォトグラファーとして多くのファッション誌や広告撮影を手掛ける傍ら、自身のライフスタイルが注目される存在となっています。彼が世界的に話題になったのは、2017年に SNS に投稿した写真がきっかけでした。まるで20代のような若々しい外見と引き締まった肉体が、なんと廊下に逆らう男として瞬く間に拡散され、テレビ局や大手ニュースサイトからも取材依頼が相次ぎ、多くのメディアでも取り上げられるようになりました。チュアンドさんは当時、みんながどうやったらそんな風になれるのかを知りたかったと語っていました。内向的な性格の彼はあまりの反響に圧倒され、思わず2週間ほど家に引きこもってしまったそうです。現在ではインスタグラムのフォロワーが160万人を超え、自身も驚くほどの大きな反響を呼んでいます。彼は自分の人気について、自分が特別ハンサムだから注目されたとは思ってないと謙虚に語っています。今の自分の姿を見て、人々が健康的なライフスタイルについて何か学べるかもしれないと思ってフォローしてくれているのだと考えたいですねと述べており、単なる外見の若さよりもライフスタイルの発信に価値を置いているようです。これだけ注目されているのにもかかわらず、非常に謙虚な姿勢なところがすごいですよね。それでは一体どうすれば彼のような若々しさを維持できるのでしょうか。ここからは彼の5つの若さの秘訣を詳しく見ていきましょう。1つ目、食事。まず最初に食事についてになります。人は食べたものでできているという言葉がありますが、チュアンド・タンもこの考え方を非常に重視しています。チュアンド・タンは体づくりは食事が7割、運動が3割という考えを持ち、日々の食生活に特に気を配っています。実際若々しさの秘訣として、まず食べ物が最も重要だと本人も強調しています。では彼が朝食、昼食、夕食にどんな食べ物を食べているのか、またどんな食べ物を避けているかについて解説していきます。まずは彼の朝食の一例から見ていきましょう。彼の朝食は高タンパクかつ栄養バランスを意識したメニューが特徴です。まずは卵6個分を用意し、殻を割った後に黄身は2個になるようにしていきます。これはコレステロールに配慮して黄身は2個までにしているそうです。次にオートミールと一緒にこれを温めます。その後温めたものに蜂蜜、アボカド、チアシードをかけて完成です。他にもブルーベリーを入れたプロテインシェイクを飲んだりする時もあるそうです。すでにこの時点で若々しさの秘訣がにじみ出ていますね。ちなみに卵黄を2個だけ食べている件については、最新の情報によると、卵黄によるコレステロールの上昇は思った以上に上昇しないことを最近の研究結果で知り、現在では全卵4から6個を食べるスタイルに変更しているそうです。続いて昼食も鶏肉とライス、野菜炒め、魚のスープといったシンプルで栄養価の高いメニューを好みます。このような高タンパク低炭水化物の食事によって筋肉の材料となるアミノ酸を十分に摂取し、余分な脂質や糖質を抑えることができます。タンパク質豊富な食事は加齢に伴う筋肉減少を防ぎ、基礎代謝を維持するのに有効であり、卵に含まれるビタミン D やビタミン12は骨の健康や DNA 修復を助けます。ちなみに高タンパクを意識していたのは、過去に紹介した93歳の最高齢インストラクターの滝島美香さんも意識していたので、これは確実に長寿の秘訣の一つなんだと思います。また彼が朝食に取り入れるオートミールなどの食物繊維は血糖値の安定や腸内環境の改善に寄与し、全身の健康と長寿につながるとされています。
さらに彼の食事に含まれる蜂蜜、アボカド、チアシードも健康維持に重要な役割を果たしています。蜂蜜は天然の抗酸化物質や抗菌成分を含み、炎症を抑えながら免疫力を高める効果が期待されます。アボカドは心血管の健康に良いオレイン酸を豊富に含み、ビタミン E やカリウムも多く、肌の老化や血圧の調整にも役立ちます。そしてチアシードはオメガ3脂肪酸や食物繊維、カルシウムを含み、脳機能のサポートや腸内環境の改善に貢献します。これらの食品の組み合わせによって彼は単に見た目の若々しさを維持するだけでなく、体の内側から健康と長寿を支えているのです。ちなみに彼は間食にはベリー類やナッツ類、例えばアーモンドやカシューナッツなどを少量つまむ程度で、ほぼ加工されていない食品をとっている徹底ぶり。ただし甘いものは完全には避けておらず、アイスクリームの誘惑に負けて適度に楽しむこともありますが、摂取量は常にコントロールしているそうです。また若い頃からヘルシーな食べ物が大好きだというチュアンドタンは、加工された糖分や過剰な精製炭水化物、ジャンクフードをできるだけ避けるようにしています。実際老化の根源とも言われる甘いお菓子類や砂糖入り飲料は基本的に口にしないと言います。どうしても食べたい時は午前中に少量だけにとどめるなど、摂取時間にも工夫しています。科学的にも糖分の過剰摂取は体内で終末糖化産物のエイジスを生成しやすく、これが肌のシワやたるみを促進したり、細胞を酸化ストレスにさらして老化を加速することが分かっています。また揚げ物などの加工食品に多い不健康な脂肪や添加物は慢性的な炎症を招き、心血管や糖尿病など年齢関連疾患のリスクを高めます。彼がこうした食品を控えていることは、細胞レベルの老化ダメージを減らし、健康寿命を伸ばす上で理にかなっていると言えます。そしてチュアンドさんは食事量、カロリーのコントロールにも気を使っており、彼は消費する以上のカロリーを取れば肥満につながるとてもシンプルなことだと語っています。彼の理想的な食事は茹でたチキンと少量のライスであり、脂っこい料理でも取りすぎなければ問題ないとしています。つまり何を食べても良いが、常に摂取カロリーを意識し、余分なカロリーを蓄積しないことを重視しているのです。実際夜はサラダとハーブだけにとどめ、炭水化物やカロリーの摂取を抑えています。このような適正なカロリー管理と炭水化物の適度な摂取によって体脂肪の増加を防ぎ、血中の中性脂肪やコレステロール値の上昇も抑えられます。その結果、肥満関連の生活習慣病リスクが低減し、細胞レベルでも老化のスピードを緩やかに保つことにつながります。またチュアンドさんは飲み物にも気を配り、コーヒーや紅茶、アルコールは一切取らず、水をたくさん飲むようにしています。本人曰く、健康になりたいのにお酒などわざわざ毒素を入れる必要はないという考えで、飲酒喫煙もしない徹底ぶりです。カフェインやアルコールを避け、水をこまめに飲むことは体内の水分バランスを整え、新陳代謝を促進するのに役立ちます。特に肌の保湿や老廃物の排出には水分摂取が欠かせませんが、彼は普段から水を十分に摂ることで体の内側から潤いを保っているようです。カフェイン飲料を控える習慣は睡眠の質を妨げないメリットもあり、アルコールやタバコを断つことは老化を加速する要因、活性酸素の生成や炎症誘発を減らすことにつながります。つまり水や健康的な食品を主体とし、嗜好品を節制する彼の食生活が健康的な体型維持とアンチエイジングに大きく貢献しているのです。2つ目、運動。若々しい体を保つもう一つの柱が定期的な運動です。チュアンドタンはモデル時代からトレーニングを継続しており、なんと現在も週に5回程度の運動習慣を守っています。彼は運動は健康的に年齢を重ねたい人にとってノーマルなことと語り、自身も忙しい時でも怠らないようにしているそうです。ではその具体的な内容を見ていきましょう。チュアンドさんは週に3から5回はジムに通ってウェイトトレーニングを行い、忙しい週でも最低3回は継続します。1回あたりの筋トレ時間は約30分程度で、自分の体をしっかり追い込む短時間高強度のメニューを実践しています。彼自身も自分の年齢では筋肉や骨密度が減ってくる時期なので、複数の関節を使うコンパウンドエクササイズが必要になる。楽しいことではないけれどやらないとねと語っており、スクワット、ベンチプレスなどの複合的な筋トレ種目を取り入れて筋力低下に備えているようです。筋トレの効果としては、加齢に伴う筋肉量の減少、サルコペニアを防ぎ、基礎代謝を維持して太りにくい体質を保てる点が挙げられます。実際筋力トレーニングによって筋繊維に負荷をかけると、筋肥大と
骨密度の維持が促され、中高年でも若い頃と遜色ない筋肉量を維持しやすくなります。また筋肉がつくことで姿勢が良くなり、関節の安定性も増すため、アクティブで健康的な見た目を演出することにもつながります。ちなみに運動科学教授のラリー・タッカー氏によると、定期的な運動習慣のある人は細胞の老化指標が緩やかで、運動不足の人より生物学的年齢が7から9歳若いとの報告もあります。これは運動によって体内の炎症や酸化ストレスが軽減され、細胞の老化、テロメア短縮などが遅れるためと考えられています。また彼は筋トレに加えて有酸素運動もしっかり行っています。彼は以前膝を痛めたことがあり、ランニングの代わりにトレッドミルでの早歩き、パワーウォーキングを取り入れています。筋トレ後には約30分間の早歩きで心拍数を上げ、足や体幹の持久力を鍛えているとのことです。また水泳も習慣にしており、ほぼ毎日夕方にプールで1時間泳ぐように努めています。水泳は全身の筋肉を使うため効率よくカロリーを消費でき、心肺機能の向上にも効果的です。有酸素運動の効果として、まず心臓血管系の健康増進が挙げられます。ウォーキングや水泳によって心肺持久力が高まると、安静時の心拍数や血圧が低下し、循環器系疾患のリスクが減ることが知られています。加えて適度な有酸素運動は幸福ホルモンと呼ばれるエンドルフィンの分泌を促し、ストレスホルモンコルチゾールのレベルを下げるため、精神面の健康にも寄与します。彼が日課にしている早歩きや水泳は膝や関節への負担も少ないため、生涯にわたり継続しやすい運動と言えるでしょう。運動によって体型を引き締め、体重を適正に保つことは、見た目の若々しさだけではなく、内臓脂肪の減少によるメタボリックシンドローム予防にもつながります。実際に本人も太ってしまうと中性脂肪が増えてコレステロールが高くなるので、太りすぎない方が健康でいられると語り、運動で体重管理をする重要性を指摘しています。つまり規則正しい運動習慣は身体的な老化を遅らせ、若々しい肉体を保つ最も確実な方法と言えるでしょう。3つ目、睡眠。ジュ&タンは睡眠の重要性も強く認識しており、できる限り規則正しい睡眠習慣を守っています。本人は何時に寝たとしても8時間は寝るようにしている。8時間睡眠をとると体がしっかり回復する気がすると述べており、日々の十分な休息が若さの維持に不可欠だと考えているようです。では具体的な睡眠習慣について解説していきます。彼は基本的には23時までに就寝するようにしています。創作活動などで夜更かししてしまう日もあると認めつつも、どんなに就寝が遅くなっても8時間の睡眠を確保することを心がけています。十分な睡眠時間を取ることで脳と体の疲労を取り除き、日中にベストコンディションで臨めると考えているのです。実際彼は夜遅くまで仕事をしたり、深夜に映画を見るのは健康につながらない。早く寝ることはそれだけの価値があると断言しています。科学的にも成人は少なくとも7時間以上の睡眠が推奨されており、それ未満の慢性的な睡眠不足は肥満、糖尿病、心疾患などの様々な健康問題のリスクを高めることが分かっています。一方で十分な睡眠をとった翌朝は成長ホルモンの分泌の増加など体の修復・再生プロセスが最大限に機能した状態となり、肌や筋肉のコンディションも良好に保てます。チュアンドさんが年齢以上に精力的に活動できる背景には、このような睡眠によるリカバリー効果が大きいと考えられます。また単に長く寝るだけではなく、質の高い睡眠をとるための工夫もしています。その一つが就寝前の食事を控えることで、彼は寝る5、6時間前までには夕食を済ませる習慣を徹底しています。胃腸に食べ物が残った状態で寝ると睡眠が浅くなりやすいですが、就寝の数時間前までに食事を終えていれば消化が妨げられず深い眠りにつながります。チュアンドさんがコーヒーや紅茶を飲まない理由の一つも、カフェインによる睡眠妨害を避けるためと考えられます。さらに彼は夜更かしを極力せず、夜はリラックスする時間にしているそうです。スマートフォンやテレビを深夜まで見続けると睡眠のリズムが乱れ、睡眠ホルモンのメラトニンの分泌も抑制されてしまうため、早めに切り上げて就寝モードに入ることは理にかなった習慣です。
科学的な観点からも寝不足の状態が続くと肌にクマやくすみが出るだけではなく、皮膚の弾力低下やシワの増加といった老化現象が顕著になることが報告されています。したがってチュアンドさんのように夕食のタイミングやカフェイン摂取を調整し、規則正しい睡眠パターンを維持することは美容と健康の両面でアンチエイジングに効果的だと言えるでしょう。動画の途中にはなりますが、このチャンネルでは10年以上にわたり老化防止やアンチエイジングに関する情報を徹底的に収集実践してきた私が、健康に関する情報や健康寿命を伸ばすための情報を発信していきますので、見逃さないようにぜひチャンネル登録とベルマークの通知のオン、お友達や家族へのシェアをよろしくお願いいたします。4つ目、スキンケア。意外にも思えるかもしれませんが、チュアンドタンのスキンケアはすごくシンプルです。本人は敏感肌で子供の頃から肌には何もつけないようにしていると語っており、実践しているスキンケアも必要最低限にとどめています。派手な美容整形や特殊な化粧品は一切使っておらず、その点について彼は昔の写真もあり、嘘はつけない立場だから整形には興味がないと明言しています。では彼のスキンケア習慣について解説していきます。チュアンドさんの毎日のスキンケアは2つだけと公言しており、それはジェル状の洗顔料による洗顔と保湿クリームを塗ることだそうです。敏感肌のため刺激の強い製品は避け、肌を清潔に保った後はシンプルな保湿で潤いを与えるだけにとどめています。過去に一度だけ知人から勧められたボトックス注射を試したものの結果に満足できず、それ以降美容医療に頼ることもしていません。普段のケアはあくまで基本的な洗顔と保湿のみで、肌本来のバリア機能を損なわないように最小限の介入に抑えていると考えられます。これはむやみに多くの化粧品を重ねることで起こりがちな肌トラブル、かぶれや乾燥の悪化を防ぐのに有効です。実際本人ももし自分の肌が若く見えるなら遺伝的な要素も大きいかもしれないねと語っており、生まれ持った肌質に助けられている部分もあると自己分析していました。つまり自分の肌の状態をよく理解し、必要以上のケアをしない賢明さが彼の美肌の秘訣と言えます。そしてチュアンドさんは50代半ばに入る直前から日焼け止めの重要性にも目覚め、外出時には日焼け止めクリームを塗るようになりました。敏感肌ゆえ過度な日光浴は避け、日焼け止めで紫外線から肌を保護しています。これは非常に理にかなった習慣で、紫外線による光老化こそ肌のシワ、シミを生み出す最大の原因だからです。実際日常的に日焼け止めを使用した人はそうでない人に比べ肌の老化進行が 24% も少なかったという研究報告もあります。つまり毎日日焼け止めを塗るだけでも4分の1近く老化スピードを遅らせる効果が期待できるのです。またチュアンドさんは水を大量に飲むことで体内から肌を潤すアプローチもとっています。化粧水など外側からの水分補給はせずとも、こまめな水分補給によって新陳代謝を促し、肌の細胞に栄養と酸素を行き渡らせているのでしょう。これらの習慣により彼の肌は50代とは思えない張りとツヤを保っています。実際インタビューした人がチュアンドさんの肌にはシミやシワがほとんど見当たらず、その若々しさに驚かされたという話もありました。まとめると、必要最低限のケアプラス紫外線予防プラス十分な水分補給というシンプルな戦略が彼の美肌を支えていると言えます。ちなみに過去に紹介した93歳の現役モデルのカルメン・デロリフィチェも、この十分な保湿と紫外線予防をスキンケアの秘訣として挙げていたので、この2つはかなり重要であることが分かります。実際私も日焼け止めと水分補給を意識してからかなり肌荒れが減りました。5つ目、ストレス管理。最後にストレスをためない生活術やメンタルの持ち方についてです。チュアンドタンは健康的な肉体だけではなく、穏やかで前向きな精神状態を保つことにも注力しています。心身の健康は相互に関係しており、ストレスをうまく管理することがアンチエイジングには欠かせません。それでは彼のストレス管理の特徴を見てみましょう。チュアンドさんは常にポジティブであることを理想に掲げています。彼はいつも勝つ必要はないを座右の銘に、物事に過剰に執着しすぎず、あるがままを受け入れる姿勢を大切にしているそうです。実際人生はとても短いから、いちいち喧嘩したり戦ったりする必要はない。もし明日自分が死んだらみんなすぐに自分のことなんて忘れてしまうだろう。だから今というこの瞬間の人生を楽しみたい
と語っており、肩の力を抜いて現在を楽しむ生き方をしています。これは素晴らしい考え方だと思いました。この考え方は私も今後取り入れていきたいと思います。このような達観した前向きのマインドはストレスの蓄積を防ぎ、精神的な若さを保つ秘訣と言えるでしょう。慢性的なストレスは体内で活性酸素を増やし、細胞の老化を進めることが知られています。ストレスホルモンコルチゾールの持続的な上昇は皮膚のコラーゲンを劣化させ、シワを増やす一因にもなります。しかし彼のように楽観的でリラックスした思考を持つ人はコルチゾール値が低く抑えられ、結果的に老化のスピードも緩やかになると考えられます。チュアンドさん自身、時に受け流すことでとても楽になれたと語っており、適度に肩の力を抜くことが心身の健康長寿につながっているようです。またチュアンドさんは写真撮影というクリエイティブな仕事に情熱を持っていますが、それ以外にも本を書いたりアートに触れたりといった創造的活動に積極的に取り組んでいます。これらは彼にとって充実感を得られる趣味、ライフワークであり、精神的なストレスを和らげる役割を果たしています。専門家によれば、仕事や趣味で創造性を発揮することは心のリフレッシュにつながり、うつ傾向を減らす効果もあるとされています。チュアンドさんにとって写真や旅を楽しむ時間は心身のリセットの時間であり、その結果として内面から輝くような余裕が生まれているのでしょう。さらに彼は自宅でリラックスして過ごす時間も大切にしています。ジムで運動を終えシャワーを浴びた後、食事をしてテレビの前でくつろぐひとときに幸福を感じると語っています。このようにオンとオフのメリハリをつけ、リラックスする時間を意識的に確保する生活スタイルは、自律神経のバランスを整えて睡眠の質の向上やストレス軽減に寄与します。規則正しい運動や食事も含め、総合的に健康的な生活リズムを築くことでメンタル面も安定し、結果として若々しい雰囲気を保っていると考えられます。ちなみにチュアンドさんが実践する禁煙、禁酒、十分な睡眠、適度な運動、ポジティブ思考といった習慣はいずれも体に過剰なストレスをかけない健全なライフスタイルです。これらは相乗効果的に働いて体内の炎症レベルを低く保ち、ホルモンバランスを良好に維持し、細胞の老化を遅らせることにつながっています。例えば米国カリフォルニア大学などの研究では、食事、運動、ストレス管理などの生活習慣を改善することで、細胞の老化指標であるテロメアが実際に長くなったという報告もあります。チュアンドさんの徹底したライフスタイルはまさにそうした科学的知見を体現しているものと言えるでしょう。ストレスフリーで規則正しい生活こそが彼の不老の秘訣なのかもしれません。以上が現在59歳で2、30代の見た目にしか見えないチュアンドタンの若さの秘訣5選になります。まとめになります。1つ目、食事。体作りは食事が7割、運動が3割という考え方。朝食は卵6個、黄身2個、オートミールに牛乳、アボカド、蜂蜜、チアシード、ベリー類を加えた栄養満点のメニュー。ただし現在は全卵4から6個を使っているとのこと。昼食は鶏肉とライス、野菜炒め、魚のスープなどシンプルながら栄養バランスの良いメニュー。間食はナッツ類やベリー類を少量。夕食は基本的にサラダとハーブのみで、炭水化物やカロリーを抑え脂肪蓄積を防ぐ。また砂糖、加工食品を極力避けることで体内の炎症や酸化ストレスを抑制し、老化を防ぐ。2つ目、運動。週に3から5回の筋力トレーニングを行い、クワッド、ベンチプレスなどの複合的な筋トレで骨密度を維持。筋トレ後は30分の早歩きを行い、心肺機能と持久力を鍛える。夕方には1時間の水泳を行い、全身の筋力をバランスよく強化。3つ目、睡眠。毎日 7,8 時間の睡眠を確保し、規則正しい生活リズムを維持。理想は23時までに就寝。就寝5、6時間前には夕食を済ませることで消化負担を減らし、睡眠の質を向上。4つ目、スキンケア。洗顔と保湿のみのシンプルなスキンケアを実践し、肌本来のバリア機能を守る。外出時は必ず日焼け止めを使用し、紫外線による光老化を防ぐ。化粧水は使わず水をこまめに摂取することで体内から肌を潤す。5つ目、ストレス管理。いつも勝つ必要はないをモットーに、執着しすぎない生き方を実践。写真撮影や執筆、アートなどの創造的な趣味を楽しむことでストレスを軽減。仕事とプライベートのオンとオフを明確にし、リラックスする時間を大切にする。いかがでしたでしょうか。チュアンドタンの食事、運動、睡眠、スキンケア、ストレス管理に至るまでの徹底した習慣は、それぞれが相互に補完し合いながら彼の若々しさを支えています。
もちろん遺伝的な要素もゼロではありませんが、老化における遺伝の影響はせいぜい 25% 程度で、残りの 75% はライフスタイル次第であることが研究からも示唆されています。つまりチュアンドさんはその 75% を最大限にコントロールすることで、実年齢を感じさせない健康体を維持しているのです。20代の頃より今の方がリラックスしていると語る彼は、無理をするのではなく楽しみながら続けられるルーティンを築いています。この持続可能なライフスタイルこそが彼の若さの秘訣と言えるでしょう。チュアンドさんの生き方は、若さは高価な化粧品や特別な治療ではなく、日々の生活習慣の積み重ねによって作られることを証明しています。私も彼の生き方を知るたびに、努力次第で未来は変えられると勇気をもらいました。本当にありがとうございます。またチュアンドさんについてもっと知りたい方や最新情報を知りたい方は、概要欄に彼の公式 SNS を載せておきますので、ぜひチェックしてみてください。彼の全てを真似することは無理かもしれないですし、簡単ではありません。自分のペースで少しずつ改善を積み重ねていき、一緒に健康長寿をこのチャンネルの皆様と一緒に目指していきましょう。ちなみに余談ですが、彼はよく日本を訪れており、日本の印象について聞かれた時に、彼は日本はとても美しかったです。世界中が日本から学ぶことがたくさんあると感じましたと語っていました。これは日本人としては嬉しいコメントですね。それではここまでご視聴いただきありがとうございました。もし今回の動画がためになった、面白かったと感じていただけたなら、ぜひいいねボタンとチャンネル登録、そして通知をオンにしていただけると嬉しいです。今後も若返りや健康寿命を伸ばす方法、そして人生をより豊かにするための情報をお届けしていきますので、どうぞお楽しみに。それではまた次の動画でお会いしましょう。みんなの若返りアカデミアのケイタでした。